わな、シャーペン忘れたから貸してくれん？お、全然いいよ、また返してな。お、ありがとう。あ、お前ってさ、キャップ部分の消しゴム使う派？まあたまに使うかな。あー、あかんあかんあかん、やめて、絶対使わんといて。え、そんなにあかんの？あかんあかんあかん、俺無理やねん。あのキャップの新しい消しゴムも絶対使わんって決めてるから、絶対使わんといてな。へー、え、絶対やで。じゃーん、これ新しいシャーペン昨日買ってん。おお、新しいのいいね。え、でも前も買ってなかった？いやー、こんなん何本あってもいいですからね。じゃーん、また新しいシャーペン買いました。また買ってるやん。こんなん何本あってもいい。うわ、そのシャーペンかっこいい。いくらぐらいなん？かっこいいやろ、これ5000円やな。高っ。え、そっちのシャーペンは？これはまあざっくり7000円ぐらい。高いな。え、でもさ、この前のテスト何やったっけ？前のテスト150人中144位やな。もうちょい頑張れよ。うわー、すげー、めっちゃ入ってる。ちょ、それ俺の筆箱やで。あー、ごめん、ちょっと中身気になってさ。あんま中見たりせんといてーや。あー、わかった。じゃあ次、あの筆箱良さそうやな。なあなあ高橋、ちょっと筆箱の中見してや。え、筆箱？まあいいけど、まあ、こんな感じやな。おお、すげえ、色ペン多ない？色ペンは24カラー入れてる。やば、そんないる？いやー、ノートはカラフルにするのが楽しいよな。あれ、キャップなくしたん？あ、そうやねん、キャップどっか行ってもうてんな。そのまま使うん？新しいのとか買わへんの？いや別にこれ普通に使えるしな。あ、そういえばな、これもキャップなくなったし、あとこれもな、キャップどっか行ってもうてんな。うわ、また芯なくなった。補充しなな。え、待て、オーナーなんか。え、何が？芯そんな一気に入れる？いや、ちまちま入れんのめんどくさいやん。これぐらい一気にドバッと入れた方が楽やで。すごいな、俺は一本ずつしか入れへんわ。そうなんや。あ、そういえばちょうどなくなった芯一本入れとこう。もうこうやってな、一本ずつ入れていくんよな。やべ、芯詰まりした。じゃ、田中直してくれへん？お、任して、すぐ直すわ。はい、もうこれで直ったで。え、もう直ってるやん。ありがとう。うわー、またシャーペン壊れたし、棚。あ、今日田中休みやん。まあ明日修理頼むか。